さっきみこちに会ったらね、あ、裏みこちだって言ったら、にえーってね、泣いてた。泣き声がある。恨みこっちって泣くんだね。うん、泣く、裏みこち。にえー。みこちの泣き声、たまにするんだよ。可愛いでしょ？オフってそんな感じなんだね。かわいい。持ってる猫かわいい。そのパフェは可愛い。パフェめっちゃ可愛いな、パフェが。うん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 。